それでも変わらずに気ままな風は胸を揺さぶるよ。頑張ることは大切だけど、正直な君の弱さを隠すためだけに言える強さならなくていいから、今は見えなくて ドームジェネリスト、どうぞよろしくお願いしますっていうことでね、まぁ、ちょっと久しぶりっくすっていうことで、まぁ、ちょっと理由が、こんばんはってことで、ちょっとね、まぁ、分かってる人は分かってるってことで、まぁ、ちょっと一大事というか、ちょっとさすがに終わったかなと。いや、ちょっとこれはもう終わったなと、マジで。体調はもうギリギリ減らさせてもらってるんですけど、ちょっとさすがに限界値突破っていうことで、なんだってことで、まあちょっとね、厳しいですと、マジで。まあ、金、もちろんそっちなんだけど、まあ、ご存知の通りね、今、スマイネル軍団、全頭、今、6頭いるわけなんだけど、6頭のうちの4頭が走ってませんと。花粉症です。はい。もう、アレルギー満点なんで、もう体とかね、もうちょっと本当見せられないレベルで、ブツブツが、もうすごいことになってるっていう。で、まあ、それはいいんだけど、ちょっとこれさすがに、なんだよこれ。なんか弁ってなんか、ちょっとまあ限界経点突破みたいな、まあスキージャンプでいうところの、まあ経点突破みたいな、まあ6頭中4頭がね、走ってない状態で、まあなんとかね、そのまあ全治的なところをまあ見計らって、まあちょっと金なんとかね、まあ、集めて帰りを待ってたわけなんだけども、4頭も走ってない、まあ、2頭デビュー待ち、2頭故障っていう状態なんだけど、まあ、ちょっとね、まあ、今年に入ってね、まあ、こうニコ生やらさせてもらってますと、まあドワンゴさんがね、リアルタビスタ始めるってことなんで、まあ先輩としてね、ちょっとそこは、まあ、しっかりちょっとやらなきゃいけないかなっていう、まあ、言うので、ちょっと前戻ってまいりましたっていう、まあ、感じなんだけど、いやー、ちょっとね、もう、ありえないだろうっていう、まあ、みんなもね、ちょっと帰りを、まあ、待ってたと思うんだけど、まあ、小勝馬がね、去年、まあ、去年か、おととしか、おととし買った、
2頭の馬が、まあ、2頭とも故障してしまうってことで、まあ、ほんと残念無念っていう、そう、リアルタベース厳しいんだよ、マジで。マジで。この、だから、今、な、ドワンゴさんが、なんていうの？まあ、買う前とかね、まだ走る前っていうのは一番楽しい時期だから、な、垂れ付けしたんだっけ？まあ、それ、な、生まれるまで一番楽しい時期なんだけど、やっぱりこう、楽しいことばっかりじゃないと、やっぱリアル、本当のリアルって、もうこれだからっていう、マジで。ということで、ちょっとね、まあ、ちょっと残念ながら、まあ、小勝馬のお知らせを、本日は、まあ、しなければなりませんと。本当ね、もう、ちょっと残念。残念ですねっていう。まあ、何か様子が変ですっていうことで、マジで。もう、なんて言うんだろう。もう本当にやっぱり期待というか、もう、輝ける未来しか、考えてなかったよねっていう、夢見たよねっていう、こいつと、マジで。なんとか、これでやっとこう浮上できるっていう、まあ、故障です。はい。故障場のお知らせっていうことで、正直買いすぎなんだよな。足らねえよ、まだ。全然足らないっていう、マジで。故障、もうな、先に言っとくわ。全治、最低全治、まあ、3ヶ月。終わっただろ、マジで。最低、まあ、だから、使えるまで多分、まあ、なんだかんだで、まあ、5ヶ月とか、まあ、100万とか、まあ、かかってしまうよねっていう。マジで。あと2頭ぐらい買おう。いや、もっと買おう。どんどん買おうっていう。そうそう。3ヶ月くらい、いや、しないなさいよ。だから、まあ、この1週間、ちょっとまあ、資金調達というか、100万くらい必要だから、なんだかんだでな。100万ぐらいを、その2ヶ月、3ヶ月、全治3ヶ月プラスアルファで、だいたい100万ぐらいだから、マジで、2歳デビューまで出ていくばっか、まあ出ていくばっかりですねっていう。で、その3歳馬も故障してる状態なんで、まあ本当に残念なんだけど、やっちまったなと。まあちょっとね、これは、本当にまあ楽しみにしてた、まあ皆さんには本当申し訳ないんだけども、保険とかはないんだよね。中央競馬は、あるみたいなんだけど、地方はないんで、まあちょっと、こればっかりはもうどうしようもない、どうしようもないからな。どうも、クルーズさん、地方競馬で馬主をやってます。ジェヌインです。どうぞよろしくお願いします。ということで、まあ、ちょっと今日はね、悲しい、ちょっとお通夜配信ってことで、まあ、うちの、まあ、このコミュニティでね、名前をつけてもらった馬が、まあ、なんとかいるんですけど、そのうちの、去年デビューした馬がね、故障してしまいましたってことで、はい。せっかく、しかもね、怪我から戻ってきたばっかりなのに、故障してしまいましたってことで、今、どうしようかって、まあ、馬刺しとかこれマジで、ちょっと残念、一口じゃねえよっていう、これ、そうそう、地方馬ずっと走ってないと、買い場代もそう出ないよっていう、まあ、いうことでね、まあ、ここは、今更やけど、この馬誰っていう、まあ、これは、ちょっとよくわからないです。はい。なんか、ぽいな、みたいな。まあ、ぽいなってことで、そうそうそう。まあ、いうことでね、スマイル、シュタルク号ですけども、まあ、残念ながら、まあ、怪我からね、ようやく、まあ、戻ってきたんだけども、
再発ってことで、うん、残念ながら、はい、高宮ライディングパークへ逆戻りっていうことで、うん、京北へ逆戻りっていう、うん、下るく、うん、下るくサウスの子ね、うん、怪我じゃなくそれが通常どういうことやねんだから、どういう通常ねんって、病名なんだろう、お、剥離、うん、なんか剥がれかかってたって、うん、言ってたんだけど、そう、足曲がってんの怪我、いやもう怪我の場所は前と一緒の場所だから。これがなぁ、もうなんかムービーみたいに慢性化するんじゃないかってやっぱちょっと思ってしまうわけだよね、これ。おー、また剥がれた。うん。毛根剥離。毛根関係ねえだろっていう。毛根関係ねえよっていう。うん。プロが元気でよかったっていう。プロバイド？うん。プロバイドはもうほんとね、頑丈だから。ただ走り続けるっていう。そう。最初から足が悪そうな、ギャンブルで買うからだろうって。いや、そこじゃない、そのつなぎじゃないから。うん。つなぎじゃないんだけどね。そう。多分、剥離癖がある。もうな、ほんとな、健康、55は、ほんとね、優秀、マジで。健康だから。おぉ、マジで。いや、もうほんと、どうするよって、これ慢性化して、全然もう、仕上がりませんねってなったら、どうにもなんないよっていう。おぉ、ピッチャーのネズミ、どういうやつ、ぽいよね。どういうことやねんだから。もう意味わからんわ、みたいな。そう。そう、ぶちこれめばね。うん。って言いましてっていう。マジで。もう、ちょっと、これ一発で済むとはやっぱ限らないから。しかもな、もう言っていいか、マジで。相当ムービーっぽいんだけど、マジで。おー。相当ムービーっぽいんだけど。おー。覚えてるか、みんな。ちょっと、ムービーの、3歳の頃。うん、まあ人間もあると思うんだけど、相当痛がる。おう。で、痛がりなんだよ、多分。まず。おう。で、大して剥がれてないのに、痛い。でも、もう無理、ギブみたいな。もうそういう感じの、嫌いがあります。わかる？これ。おう。もうなんかそういう雰囲気がしてるんだよ、マジで。おー、ムービーもそんな感じだったの、なんかよく、なんか仮病的な、おー、感じっていう。うん。そう。放牧場寺に修行だ、どういうことなんだから。誰が出血をなれっていう、おかしいやろかね、馬ですよっていう。そう。なんで、シタルクの女とは、そう、なんか強いイメージをね、期待してみたいな。うん。ちょっとなぁ、マジでこれどうするみたいな、初期の巻き場のベアナックルみたいな感じっていう。まあ、なんか、もう、超痛がりみたいな。もう無理。ギブみたいな。うん。どうするよみたいな。名前負け、本当だよ。これどうすんだよっていう。なんで、ちょっと厳しい。いや、厳しいよ、マジで。まさに悲惨だな。俺なら、自殺もんだよ。いや、だから自殺もんもんっていうか、まあ、もう俺生きる、もうだ、馬主辞めるんだったらもう死ぬしかないから、マジで。うん。お前まだにこのままで配信してるよ、だから。もうか、生きる限りは、馬主やるし、配信も続けるっていう。そう。プロバイドうまく行き着いた。もうな、プロバイドが2歳の年は、もう本当に、なんて言ったらいいんだろう。もう、あ、楽勝なんですけど、マジで、みたいな。うん。もう、あれ人生ってこんな簡単でよかったんだっけ、みたいな。そう、カルシウム不足だよ。何これ、漢字読めないこれ。何これ、なんだよこれ。なんかもう、わからないこれ。待つのにいたのかな、なんでやねんっていう。俺、痛がりじゃないから、マジで。うん。俺、結構我慢するよ、これ。結構、耐え忍ぶよ、これ。ダバほど健康。いや、本当にマジで。うん。また、無事これ名馬と申しまして、マジで。おう、この後は超早熟ばっかり買って3戦終わったら売れようって。いや、だから、そこは、やっぱ気持ち入れていきたいよねっていう。おう、そこは。やっぱり、頂点、うん、目指してやってきたいよねって。おう、だからその、まあ、もちろん金も大事よ。金も続かなかったら死んでしまうから。おう、松野も社長になれたんだもんな。そう、諦めないことが大事。うん。諦めなければ、その、成り遂げる
もう、可能性はあるわけだから。うん。ダバはスピードないから怪我しない。そういうこと、そういうこと。うん。だから、それも出ないっていう。うん。マジックカーペットみたいな馬見つけてくる。マジックパーカーってなんだっけ ?270 万ぐらいの馬だっけ。うん。それでなんかめっちゃ重賞勝ってるみたいな。うん。そうそう。そういう、そういうのはやっぱ怪我しにくい。まあ、それはあるよね。うん。怪我するほど走ってないみたいな。うん。その、能力云々じゃなくて真面目に走らないみたいな。その、そういうレベルであるよねっていう。うん。病気がちな馬を避けて買うことできるの。いや、それはだからわかんないんだよ。うん。もう買って、もう走らせてみないと、わかんないっていう。中高の馬ですら、もう正直、まあわかんないっていうのもあるから、いや、もうほんと、これどうすんだよっていう。まあちょっとそれで、まあ資金、もう完全にもう、下るく戻ってきて、あと、まあ1、2ヶ月で走らせて、やれるだろうっていう資金繰りでやったから、マジでもうちょっと、もう金、もうないから、今年の新馬も心配。本当だよ。だからまだね、シタルク、シプレムは、もともとが、まあ、高い馬だし、いい馬だから、ね、なんだっけ、超絶、くそ、わからん。どういうことだ、これ。もうなんか、ちょっとそういう、急に、ちょっと真面目な話してるとき、急になんか三三池崎と振られても、パッと出ないっていう、ちょっと、今度用意しとくわっていう、そうそう、勇気ある撤退は求められない。まあ、そのね、ほんと撤退というか、ただ、やっぱりそこはね、飯田先生とこう話すわけだよ。飯田先生、これどうしましょう。ただ、その飯田先生が、いや、ほんとね、能力は間違いなくあるんで、なんとか、ねえ、我慢してくださいっていう風に、やっぱ言ってくれるから、そこはもうね、そこまで言われたらもう、やるしかないだろうっていう、本当に、馬主として、役割だろうっていう、ネタにキレがなくなってきた。だから、それはもうちょっと、今頭がね、ちょっと金のことでいっぱいって分かるだろうっていう、それ。おー、そうそう。能力があるのをみんな知ってるけど、だからそう、もう無事これ名馬と申しまして。うん。だからそこは、あるんだけど、マジで。うん、ちょっと見てみるか。うん、デスクトップ。どうも、どうもジェニーです。どうぞよろしくお願いします。ということでね。またこそ、もう半年よ、また。半年どうすんねん、みたいな。そうそうそう。一応デビューはしてますよ。デビューは、臭いってどういうことだよね。臭いと、一応デビューはしてますっていう。誰がゴキブリだ。誰がゴキブリやねんっていう。ね。こんだけ。いい体はしております、マジで。初見腐っても、インターネット超えませんから、これ。ね、気のせいっていう、これ。そうそうそう。いや、いい馬だよ、マジで。そこからまた大きくなってるからね、これ。そうそうそう。ダメを通して匂ってくる。ぐっと進めるっていう、これ。そうそうそう。絶対、いや、天心ってなんだ、天心って。いや、本当にね、マジいい馬。ゴーホーと偉いし、その通り。マジで。後ろ足ですかって。まあちょっと、いや、前足。むしろ前なんだよねっていう。そうそうそう。まあ、930ってあるわけないだろうっていう、これ。左上から刺繍って。刺繍が吊るわけが、ほんまや。もうちょっとこれ死んでますね、みたいな。そうそうそう。ぐっとスルメっていう。スルメの匂いがしますよ、確かにねっていう。そうそう。こんばんは、クーズが来ました。どうもってことでね、地方競馬で生まれちゃってます。チェルンです。どうぞよろしくお願いします。ってことで、この馬が、故障してしまいましたね。ご覧の通り、とてもいい馬です。はい。ただ、無事これ名馬と申しまして、まあ、非常に、金銭的に苦しいです。はい。もう一頭ね、小商売いましてっていう。おう。なんで、まあ、5ヶ月、まあ、半年ってなると、もう当然なら、新馬デビューしてると、会社この服に着てるわけねえだろっていう。もう、そんなスーツ着ますわがっていう。そうそうそう。なんで、ぶっちゃけ、誰だお前は、ジェルインです。どうぞよろしくお願いします。名前だけ覚えて帰ってねっていうね。そうそうそう。でも、非常に厳しい。もう、マジで、左上の人が指名手配。お、誰がおい小池だよっていう、これ。ね、おい松野とかも、本名やめてよね、みたいな、そうそう。もうね、休務員って給料安い。わかんないよ。もう給料いくらもらってるんだろうっていう、そうそう。そのかっこいいっていう。これ、馬ね、これ、ね、こんだけいい体してたらね、っていう、そうそうそう、主張性見えるっていうもんな。主張性が、なんか、天の川のように、こう、ぐわーみたいな、見えるわっていう、そうそう。三歳馬の資金回収ままな、そうなんだよ。マジで。もうこの2頭で1000万ぐらいかかってるから、まあ、それに、この故障代とか手術代とかかけたらもうほんと、2000万いくんじゃないかみたいな、これ。待つのってなんで呼び捨てやねんっていう。そうそうそう。こんだけな。
いい体してるな、ほんと、マジ、もう、ゴーゴーばっかり最近見てるから、まぁ、ちょっと、つなぎが、ぐにゃんってなってるけど、なんかもう、ほんと、ゴーゴーばっかり最近見てるから、もう、なんといい体をしてるんだろうかっていう、これ、マジで。おー、バサシ大好き初見ですっていう。帰れーっていう、これ。もう、熊本へ帰れーっていう、これ。そうそうそう。なぁ、これ。なんか難しいなっていう、そうそうそう。で、まずの、なんとか3はそろそろ破産しないのって。いや、もうマジでもう無理かもしらん。うん。可能性としては、まあ、そのシンバが、まあ走りまくる。もうそれしかないっていう。うん。今来た復帰隊にするのっていう。どういうことやねんっていう。また故障してしまったわ、再度。そうそうそう。プロバイド本当に偉い。もうプロバイド、もう応募も偉い。うん。真面目にちゃんと走ってる馬は偉いよ、マジで。ヒヒーン言ってね。そうそうそう。審判の名前つけた時のガス、画数が悪い怪我するって言われたのを思い出して、そうかよっていう。やめてくれよ、みたいな。そうそう、そうそう、中央デビューですかねっていう。まあ、だ、故障してるって言ってるんだよ、故障。そうそうそう。金あるねって、だから、借りてきてるんだよ、借りて。もうマジで。もうどうすんねんっていう、これ。そうそうそう。まあ、本当に、戻ってちゃんと走れれば、大丈夫だから、返せるから、それは。引退すべきかはそうだけど。いや、だから、能力ある馬だから、そこは、なんだよ、塩胡椒イエイって、これ。なんの話やねんって、これ。シュプレムも、ただ、まあ、シュプレムデビューすらしてないから、デビューすらしてない、シュプレム、買った時、体高が147センチ以下のポニー、で、あと、まあ、かろうじて、まあ、もう一頭、サウスビグラスがいますっていう、この3頭が頑張るしかないんだよ。てか、まあ、この3頭来るのもあと3ヶ月、4ヶ月かかるんだけど、だからもう、シュプレムだよな。マジで。だからなんて名前なんだよって、これ、スマイルシュタルクだよ。スマイルシュタルクだよっていう。戻ってきて次もまた同じ症状だったらどうするの。いや、もう本当に、だから、そこを固めるまでってなると多分半年じゃ済まないかもしれない。だそこを、どうすんだよっていう、マジで。シュワツクマはダメって覚えとけ。ハゲってどういうことだよっていう。でも本当なんかちょっとゲームを担ぎたくなるわな、みたいな。そうそう。スマイルトモローも、もちろん、まあ、違います。はい。馬主の欄をご覧くださいっていう。実力あっても復帰金かかるし、本当走る確証はないけどね。マジで。だから、そこはなんだよ、スマイル塩胡椒って。振ってお召し上がりください、みたいな。そうそう。全く同じ部分。だからそこの、まあ要は骨膜かな。ハゲってなんだよ、ハゲって。もう、走ってないから、シュタルクとシュークリーム区別がどういうことなんだから、シュプレムの方が走ってない方ね。シュプレムが、もう全然、まあ、どうなんだろうな。シュプレムはもうほんと未知数。かけるとしたらそこで、もう一番多分、新馬戦が始まるまでを考えると、シュプレム、が、もしかしたら一番早いかもしれない。もしかしたらね。ただ、まあ、ぶっちゃけ一回も走ってないんで、まあ、そこにかけるかどうかっていう。スマイルニンニク醤油ってなんか美味しく召し上がれみたいな、これ。香ばしいなっていう、そうそう。シュシュシュって名前つけようでって、スマイルシュシュシュで言いづらいわっていう。シュタルクは3歳では B クラスですかっていう。多分ね、1勝3着なんで、まあ、C1 とかかな。そうそう。シュプリームみたいな名前。パクるから乗りかけた別にパクってるわけじゃないよっていう、この渡瀬先生にね、つけて一生懸命考えてつけてもらいましたっていう、そうそうそう。しね、もうただの悪口じゃねえかよ、これ。どういうことやねんって、これ。そうそうそう。競馬神社行ったって、もうだいぶ前行ったわ。だいぶ前行ったけど、全然、A クラス。プロバイドは A クラスっていう。だからこいつだって全然 A クラス行けるよ、無事に走ってればね。だからそこは、ギリギリだよ、もう。ギリギリの生活というか、もうギリギリアウトだよ、だから。なんで、まあ、なんと、こいつ、だから、こいつは帰ってきて、走ってくれて、まあ、それ繋いで、シンバを待つみたいな、感じだって、スマイル、ガーリックって、もうなんか、食い物系はなんか多分通らない可能性ないみたいな、そうそう。神社なんて詐欺みたいなもんだなっていう。いや、それはわからんけどね。神様は、神様俺はね、いると思う。神様はね、いるし、見てると思う。ただ、助けてくれない可能性が高いっていうね。それはあるけどねっていう。プランは白紙になりましたっていう。まあ、白紙だな。ぶっちゃけ。まあ、こいつが戻って、まあ普通に稼いでくれて、まあなんとかね、あとはもう3頭が戻ってくる。それを、
まあ、やれるっていう。うん。プロバイドも1000万稼いでるよ。1000万だぞ、1000万。もう人生簡単と思ったもん、マジで。うん。全然無理よ、もう。だ、こいつがね、もうちょっと脱落したんで、まあ、したらくのことは皆さんちょっとしばらくね、忘れてください。ありがとうございますっていう。うん。髪の毛は余裕で合うって、やかましわみたいな、なんで、まあ、ちょっと無理です。はい。もう、しばらく、したらくは、うん、帰ってこないっていう。いや、終わってよ、マジで。いや、でも、本当に、可能性としてよ。可能性として、こう、シュプレムが、もうなんか、実は神がかった、シタルク以上だったみたいな。うん。プロバイトじゃなくて、あの、シタルク。うん。また怪我した同じところ。なんかもう、あの、ムービー思い出すわ、マジで。天国から地獄。まあ、天国にも行ってないんだけどね。なんか、地上からさらにまた、奈落に落とされたみたいな。うん。三浦マイルド、広告同士の関係ねえだろ、だから。もう、ハゲつながりだけじゃねえかよっていう。そうそう。骨膜炎。骨膜炎というか、まあ、骨膜だよね。ただ、こいつ痛がりなんだよ、基本的に。もう、はい、痛い、あ、ギブみたいな。そんな感じになってるから、そうそう、高校で発展目指すやって、距離持つわけねえだねえかよっていう、そうそう、治ってなかった、治ってたんだけどね。レントゲンでしっかり繋がったのは間違いないんだけど、もうすぐ骨膜が出てしまうっていう。まあ、やっぱりそれはなんて言うんだろう。やっぱり出るものは出るみたいな。松野来てるなっていう。来てるなというか、もう来てないからこの状態になってるみたいな。始まったなって。まあ、始まってもないんだよ、だから。まあ、走ってくれさえすればみたいな。なんでもちょっと厳しいなっていう。毛病ば集めるの前に、ほんと、まあ、毛病じゃないんだよ。もちろんね、レントゲン取ったらちょっと剥がれかかってるっていうのあるから、まあ、奇妙じゃないんだけど、ちょっと厳しいな、みたいな。スマイル合力強そうっていう。まあ、確かにね。確かに強そうだけどっていう。いや、もうちょっとこれ本当に、マジ無理っていう。いや、屠殺とはしないけど、くっそ、本当もう。ね、今からだったらまだダービーとか、全然間に合う時期だったよねっていう。そのダクイーンをプロバイトで取った時の気持ちを教えてっていう。まあ、クイーンセレクション取った時は、もう現地に行ってたからマジで。ちょっと痺れた。手足が痺れて倒れそうになった。マジで。見えなかったもん、そのゴール前が。見えなかったんだよ。で、取ったと。もう言った時はもう本当に、あ、俺人生、俺勝ち組だわ。みんなごめん、さよならって感じを思ったね、そこは。ごめんやけど。もうちょっと俺、まあ、生きる世界が、ちょっとみんなとこれで、ちょっと違う世界行ったわ。ごめんな、みんな。今までありがとう、みたいな。そんな感じは思ったね、マジで。だそっから、調子乗って買った300万と260万の馬。で、そこに育成200万かけて、合計1000万。600万で馬台使って、育成で400万使って1000万よ。二頭とも故障みたいな。マジで。そんなことありえるか、マジで。そんなこと。まあ、ピークでしたね、本当に。まあ、いうことで、ちょっと今日は、ざまーとかマジでこれ。まっすぐ仕方ない。だから、もう、そこはね、ちょっと、まあ、致し方ないと。ただ、ちょっとこれ戻ってきた馬が再度故障するのは、まあ、ちょっと、想定外だったんで、もしかしたらちょっと気づいたら、まあ、ジェニー死亡みたいな、もうあれちょっと最近見ないなと思ったら、まあちょっと俺のことは死んだと思ってくれまして。まあ奇跡が起こるのあれば、今いる馬、まあ帰ってくるシュプレムが、もう、クソほど走るみたいな。もうそれにかけるしかない。な、頼むわみんな。その時はもうみんな頼むわ。もう全力で応援してやってくれってことで、はい。まあ、今日はちょっとこれだけ一枠ってことで、はい。お疲れ様でした。ありがとうございます。